シービス・ザ・サウンド・オブ・ヒーローズ第1話ミラージュのマッチ見ていきたいと思います。蜃気楼って書いてミラージュって読む。すごそうだね。わかんないんだよ。オリジナルアニメだから。しかも日朝で2クール。 PV は見たけど、なんか歌はあった。歌って戦うんかな。そこまではっきりしてない。どういう感じかは分かんない。で、アベマで見てくんだけど、ちょっと遅れて、火曜日の22時30分から23時っていう枠で配信がされてるから、まあそこで見ていこうかなっていう感じ。早くても23時以降に見れるんじゃないかな。多分一番早かったのが、アマプラとアベマだったから、アベマの方で見ていこうかなって感じ。よろしくお願いします。まだよく分かってない。歌うっていうのだけは分かったけど、どうなんだろう。よし。じゃあ、アベマ TV で。ちょっと待ってよ。ちょっと待ってね。よし。はい。じゃあ、アベマ TV で再生していきます。3、2、1、スタート。遅れちゃった。ファーストライブミラージュマッチ。シービスってグループだったかな。なんだったかな。いて切りつけるってリーダー蹴りつけるってなんだ。なんだ。かっこよ。ダンスなんだ。ほーん。
大丈夫だろ知ってたぞ。でも弟分が来るって。山手線だ。シービス館内放送。渋谷駅。この前行った。出るかな。バレてんじゃん。ばあちゃん。マジか。え、何があるんだ。お、
かわいい。いっぱいおるやん。なんだこの子。なんだこの子。なんだこれ。へえ。は。え、なんで。え、なんだこれ。なんだこれは。敵か。敵っぽいな。やばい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 。かっこいい。よくやった。やーべえ、もうみんなに見られてら。お、新メンバーっつったな。見習いだけど。
おおお、来た。ほえ。うん、多分違うんだろうな。10、9、8、7、6、5。ライブが始まる。ライブが始まる。これがいいでよか。はあ。すっげえ。かっこよ。守った。かわいい。ひー。来たな。かっこいい。すいません。マクロスチックなんかこれ。マクロスっぽいよな。すっげえ。強いのが来たな。曲が強すぎる。あ、うわ、すげえ。かっこよ。すげえ。上がってった。これめっちゃ疲れんだ。戦ってんだ。何、どうした。
いやー、危ない。おお、おい、うわ、あれがミラージュか。あ、半分、半分だけってこと？なんか言ってる。頼んだって言ったよな。うーわ、え、え、うーわ、消えた。おわ、おー、つい最近見た。シンフォギアか？これ、もう陽介は出てこないってこと？え、なんかいろんなの混ざってねえか？これ日朝でそんなしんどいのないやろうって思ったけど。いなくなっちゃった。So far away メロディア。そっか、これがオープニングか。シンフォギアじゃない？もしかして。でもやってることマクロスっぽいしな。ハルモニアエンターテインメント。ちょっと、あらまあ。渋谷なくなんだ。や。ちょっと待って。あれ、歌ってるの、セイレーンでいいのかな？セイレーンで。
音楽制作アニプレックスだ。これは何？これは何？渋谷が丸々なくなるんだ。これなんだ？どういうこと？どれだ？もうちょっと見ようかな。でもわあ、俺この前渋谷行ったのにもうなくなったのか。これどうなるんだ？あれ歌ってんの誰だ？なんかリサっぽくも聞こえたんだけど違うのかな？違ってね。あった。誰が歌ってんだ？わかんねえな。誰が歌ってるかがわかんねえ。さすがにもうちょっと見ようかな。俺曲かっこいいと思ったんだけどな。アベマのコメント欄もなんかそうでもないみたいな感じだった。なんだこれは。戦うんだな。なんだこれは。いやー、死んじゃった。どうしよう。大変だな。もうわかんねえよ。なんだこれ。青森出身の京也がシービスに入ろうとしたら謎の災害ミラージュに巻き込まれてしまったっていう話か。ここどうなってくんだよマジで。分からんけどでも見るよ。さすがにまだ分からなさすぎるから。どうなんだろうな。終わり。もしこの動画良かったら高評価、チャンネル登録、コメントよろしくお願いします。Twitter もやっておりますのでフォローお待ちしております。概要欄の方リンク貼っておりますのでそちらのチェックもぜひ。ということで、シービス・ザ・サウンド・オブ・ヒーローズ第1話ミラージュの街でした。ありがとうございました。